今回は、アニメ化されたフロックの最後に対する、みんなの反応を集めてみました。チャンネル登録・高評価、コメントよろしくお願いします。それではどうぞ。フロックは美しい最後だった。カットが増えてよかったな、フロック。島のために戦ったんだよね。フロックには生き残ってほしかった。ペラペラなやつかと思いきやしっかり覚悟を持ってて好き。ハンジさんとジャンに見とってもらってよかったね。お前も紛れもない島の英雄の一人だわ。生き残ってても軍国主義に飲まれ地獄が続いただけだからここで終わってよかったよ。本人ももう残りたくなかっただろ。フロックもある意味立派な調査兵だったよな。理想の世界が壁の外にあるか内にあるかが違っただけで、敵いろんな意味の外を目指すのが調査兵だから残念ながらやっぱ調査兵とは言えなかった。生き残ったしがらみやら理由やらも手伝って外に視点は向かなかったんだろうよ。政変前と後で調査兵団の意味合いが変わってるからね。政変後の人類の脅威を排除する矛である調査兵団ではあり続けたよ。安全な壁内から出て命の危険を顧みず外の世界という理想を求め入団したハンジ世代。壁が崩され襲い来る巨人から世界の人々の命を守るために入団したアルミン世代。全ての真実が暴かれ世界から島の人々の命を守るために入団したフロック世代。とそもそもの動機が根本から変わる以上それぞれ別の調査兵団として尽くしたんだろうな。サバイバーズギルトの被害者が必死に爪痕を残そうとした姿、かっこよかったよ。あそこまで船に張り付いてくるガッツすごいな。撃たれたとこ穴開いてるしめっちゃ染みてそう。塩水や島地で痛そう。道でパーフェクトゲーム仲間にバカだな。お前はお疲れ様って優しいやれやれ声で出迎えてもらっててほしい。唇ガッサガサになって顔色最悪のまま息引き取ったのがよくわかるのが苦しかった。海は冷たかっただろう。それでも必死にしがみついて最後の最後まで誰かに伝えることを諦めなかった。よく頑張ったね。最初に姿現した時、長時間海水に浸かっててふやふやのボロボロ感がよく出てたよね。一瞬ヨッとしたわ。あの世でハンジさんと仲良く調査兵団に愚痴こぼしてると思うよ。ハンジさんにまぶた閉じてもらったシーン助かる。アルミンたちと同じく、フロックはフロックの信念を曲げずに命落としたな。お疲れ様。ハンジのセリフが死んだよに改変したのエルヴィンとの対比なのかね。フロックが望んだ悪魔と同じ見取られ方だけど、めっちゃエモいと思ったハンジがまぶた閉じるのも最後まで同じ仲間として見てて悲しくなった。フロックを見取ったのがハンジさんとジャンでよかった。ジャンが死を悲しんでくれてよかった。誰にも悔やまれないのは辛すぎる。アニメでは立ってたせいでミカサの首アンカーが余計強烈な絵面になってて辛かった。最後までかっこよかったよフロック。エルディア帝国云々ふかしてたけど実際はあくまでいいから島の人間を守りたいだけだったっていうのが本音だったのがね。最後まで島のことを思ってたのほんとかっけーよ。お疲れ様。ハンジさんと同時に踏みつぶされる最後がね。フロックは本当に自分の命なんて感情してなくてあの日の特攻の中を生きてたんだ。間違ってるけど間違っていなかった。フロックは兵と勝ってたがそこにあるのは悪魔になっても悪魔を使ってでもふるさとを守りたいという純粋な願いでそこがとてもフロックの好きなところだ。お疲れ様。きっとマルロやサンドラたちに再会できたとそう願うよ。フロックお前はやっぱり悪魔であり血の通った人間だったな。仲間と共に心臓を捧げとうの未来のために切ないけどかっこよかったよ。フロック潰された瞬間にブム止まるのいかったな。そういえばハンジと戦った時についてるはずの顔の右側の傷が書かれてないね。印判で書き直されたりするのかな。あの日捧げられた仲間の心臓の対価をどこまでも追い求めた男。悪魔が必要と願って悪魔になった男だ。面構えが違う。やられてたから仕方ないけど死に際のセリフ何言ってるか聞き取れなかったのが残念。あそこは原作超えたって思った。あのボロボロヨレヨレフラフラのびしょびしょはガジャ無理。後編見るときは字幕ボタンポチーで。旧体制のトップと新体制のトップが同時に潰されてるの。あまりにもこの世界は残酷すぎる。調査兵団というかパラディ島勢力の終わりを告げた瞬間だった。最後に亡骸が瓦礫に埋もれる網を入れてくれてよかった。ハンジさんとは大国の存在として描かれたけど命を懸けて何かを守ろうとしたのはどちらも同じだったんだ。何度か見返して気づいたけどミカサのアンカー食らった後もどうにか左腕を上げようとしてまだ銃撃しようとしているように見えたながむしゃらにパラディ島の脅威に抗う執念みたいなものを感じて好きだ。この漫画で一番好きなキャラかもしれん。フロックは間違ってなかった。一番というわけではないがそれでも大好きだったよフロック。ずっとあの日の突撃を生きてきて全てを党のためにかけた英霊に敬礼を。誰も助けてくれなかった奴が誰かを助けようとあがいた結果に善も悪もないのかもしれないね。
こいつの島を守るためが口だけだったらどれだけ嫌いになれたか。執念が素晴らしかったよ。それはそれとしてレストランの時はムカつくやつだったが、笑ちゃんとかに舐めた口聞いたりとかならまだしも、英雄なんだから内地で過ごせとか言ってくれたりと嫌いになれんわな。こいつはこいつなりに仲間を大切に思ってたし、ジャンが無理してるのを知ってたからこそ昔の嫌な奴だったジャンに戻れよって重荷を下ろさせようとしてたんだろうな。個人的に少し美化しちゃってるのかもやけど、調査メンバーをさらに戦わせようとするんじゃなく安全な内地で過ごさせてフロック自体最前線で体張って戦おうとするんだから結構かっこいいんよ。美しいエレンの巨人に踏みつぶされることでこの芸術は完成を迎えるのです。この結果が見えていてもエレンは計画を話したんだろ。そりゃやむわ。後半エレンの思い浮かべた守りたい仲間のイメージの中にもしっかりとフロックがいるからエレンの好感度めっちゃ高いよねこいつ。どこぞの半端なクソ野郎じゃないからな。その半端なクソ野郎も最終話で個別面談して罪悪感減らしてやるくらい好感度高いよ。仲間というより共犯者って方がしっくりくるな。あのイメージに映ってる他のメンツ見ればわかるけど、エレンからすればしっかり仲間なんだよ。フロックしかもかなり大切な同じ木だからな。上位名にスポット当たりがちだけど、フロックもダズやサムエルたちと一緒に同じ釜の飯を見としも食ってるんだから大事な仲間だよ。フロックはあの日に心臓を捧げてしまったらから死んだ仲間の分も含めてその対価を求めてたんだと思う。島のみんなを守るため頑張ったおやすみフロック。塔というか壁内を守るっていうところに重きを置いてたんで、理念としてはやっぱり調査兵団ではなかったんだよな。それはそれとしてエルヴィン亡き後の役目をハンジが背負いきれなかったから引き受けてしまったから不憫っちゃ不憫なのよ。国家転覆に成功した調査兵団は変質したからね。その時に加入したのがフロックだ。フロックはフロックなりの正義があるしたまに調子に乗ってる部分はあるけど、エレンやエルヴィンや時代が生み出してしまった悪魔みたいで嫌いになれない。エルヴィンにやらせようとした悪魔役を部分的に自ら担ったんだとも思うわ。フロックの先導者としての行動を調子に乗ってると勘違いしてるんじゃない。基本的に強引な姿勢は周囲のポーズだと思うけど、レベリオ襲撃後とか教官ボコらせるとことか先導者としてやってる部分多いとは思うけど、レストランで店内ではお静かにって言った時は素直に調子乗ってたと思う。だって今偉そうに好き勝手やってるエレナと義勇兵どもがこれから吠え面かくことになるんだからあんな面するよ。俺もこんな風に死にたい。布団で死ね。とても優しい。だはははは。また死にたいと言ったな。他のやつは、ないのか。カポ。最後は自分自身が悪魔となって戦ったのがほんと他でもないみんなのために戦い続けたんだよな。フロックこそ真のイェーガー派。最初はモブに毛の生えた嫌なやつだと思ったけど、この時点の作中キャラでエレンの計画の一番深いところまで話されたのがヒストリアとフロックで、ヒストリアは拒否してフロックだけが塔のため狙って手を取ったからな。それなのにお花畑でエレンが抱いてる島への危機感を全然理解しなかったどころか自分の気持ちを押し付けてばっかのミカサやアルミンの方がエレンにとって大切なのってなんか歪んでる。そもそも島を守ろうとした理由自体がミカサとアルミンを守りたいからだからね。賛同してもらえなくてもじゃあ守らないとはならんよ。むしろそこでダメだと言えるからこそエレンは二人が好きなんだし、アルミンと仲良くなったのもアルミンが海を見たいって夢を抱き続けたからだもんな。アルミンの理想論を一番好きで応援しているのはエレンだと思う。エレンの危機感派ネット民が高貴な極論である一方、現実でも行われているアルミンの対話による共存案も支持されてるんやで。アクシスラクトシのようにアムロも革命家派理想に沿って過激な主張すると突きっこみんでるしな。半永久的な成果を求めるのは独裁者や悪役の定型なんだ。かつての日本も対話できないと思い込んでわらわら参加したしな。そこは実際にパラディ島の外に出て実際に現地の人々と交流したアルミンたちと、そういう機会や経験がなく情報としてしか島の外を知らないフロックたちとの違いじゃないかね。本人はイェーガー派っていう故障に当初しっくり言ってなかった感があるがちょっと面白い。フロックのアイデンティティは奪還作戦で壊れ、イェーガー派になって死に、本当の死に際で生き返った。エルディアの発展のために犠牲を良しとした彼はただ、みんなが捧げた心臓を無意味なものにしなくなかっただけなのだ。エルヴィンの演説のように仲間の死に意味を与えるのだ。死んだ仲間に報いたいのはジャンもハンジも同じだからな。 RIP。 フロックの死に際に動揺するのがジャンっぽくてよかった。海外で散々な言われようだからな。個人的に好きなキャラだからしっかり描写してくれて嬉しかったよ。人気ある印象だったけど、そんなに散々に言われてるのか。敵は滅ぼすって振り切ってるキャラは海外で人気でそうなのに。
そもそも作者が嫌われるように描いてるだからそれが普通なんや。連載中逆張りして変に持ち上げてる人がちょっとあれやった。だからこそ死に際の言動が美しいのだ。当時からパラジ島の生存のみを目的とするならフロックの言動は土星論ではと評されて吐いたから嫌いになれないのは別に逆張りでも何でもないだろ。実態を無視してヘイトタンクとしての作者のキャラ造形をそのまま鵜呑みにしなきゃいけないわけでもあるまいし、限定された条件で正論とか言われてもな。調査兵団名乗らなきゃ別に自国だけが大事でもいいけどね。当時はアルミンたちの方が叩かれてたよね。何のビジョンもないくせに虐殺はダメだで味方殺しまくってたから後々移民の人たちとの交流をお出しされてそら虐殺肯定できませんわってなったのを覚えてる。もし仮にフロックがあの外遊一行に加わってパラジ島の外の人たちと交流していたらそれでも躊躇なく血ならしプランに突き進めただろうか。個人の好みを逆張りとかあれとか言う方があれだぞ。作者が嫌われるように描いてたらあんな格好良い死に様にしない。定期フロックの信念や死に様が格好良かったせいでエレンを止めた後の島の安全を考えてないハンジやアルミンが叩かれてたくらいだぞ。でもキャラ人気は圧倒的にハンジやアルミン他救いたいフロックなんだよな。日本人にはたとえ嫌われても正論を突き通すキャラよりなんとなく耳障りのいいふわふわしたこと言うキャラの方が好まれるんだな。ひねくれた考えしすぎだろ。アルミンやハンジは序盤からのメインキャラで積み重ねが違うんだから終盤からやっと目立ち始めたフロックとこれだけでキャラ人気逆転したら怖えよ。自分と違う意見は逆張りか。おめでたい頭してんな。海外の大国特にアメリカの人たちはイェーガー派の主張がよく理解できないんじゃないかと思う。アメリカはテロの脅威はあるけど他国から攻め込まれるという危機感はほぼない国だし、ただ生き残っただけなら逃げる選択もあったかもしれないのに、瀕死のエルヴィンを見つけてしまって巨人にして壁内人類のための悪魔に仕立て上げようとした時にこいつの信念は決まってしまったんだろうな。彼もまた自分で自分の背中を押して地獄に突き進んだ狂人にして英雄だよ。この後たった100年見城で島が滅んでると思うと、国の兵士として正しいのはフロックだしな。元々の調査兵団とは対立する定めだった。ただまあ、フロックの想定通りにエレンが壁外を全て滅ぼしても壁内ですら意見の対立があるから結局小さくなった世界で争い続けるだけっていうのも間違ってないのよね。恐怖政治を敷いたところで無理やり抑え込んだ歪みでいつかは後悔する。エルヴィンも言ってたけど、極論最後の一人になるまで争いはなくならないからな。それでも理想を追い求めるのが調査兵団なわけで。とはいえパラジ島 VS 全世界よりはマシだと思うけどね。根絶やしにされかねない勢いだったし、争い続けるのと滅ぶのって全く違くね。そもそも近代に至るまで人類は争い続けてたんだから、国が生まれ変わりながら発展していくと思うけど。スクカー時空は年後だが、あの戦争の描写はいつともどんな戦争とも明示されていないと思う。例えば内戦なら、清美様が言ったように、世界が狭くなっただけかもしれない。血液検査で判別できちゃうくらい、もはや別種と海星人くらいの違いがユミルの民と人類の間にあったわけで、視点を変えるとユミルの民ってあの寄生虫が増殖するための繁殖場みたいなもんなんだよね。まさにエレンの大嫌いな家畜その違いという大きな壁をエレンが消滅させたわけだから、パラディ島にこだわらず外の世界へ出て生き残った人々に交わるのが地ならし後の行動として正解なのかもね。もちろんパラディ島出身ですなんて口が裂けても言えないけど、いや、あくまで帰属先に対して利的行為に及んだかどうかの話で、所属する共同体を危険にさらし、その後打ち滅ぼされたという話に対して論点がずれてる。死ねてよかっただがライナー、お前は死なさん。気持ち悪いまま生き続ける系。常に少しおどおど喋るのめっちゃ可愛いからビンタしたい。映像で見れてよかった全力すぎる。エルヴィン死後の調査兵団は壁外との戦争のための兵隊だし、兵士として当然のことをしただけだよな。狂った世界で酔えなくなった男、それはハンジさんだと思う。酔えてや楽だったんだろうけどな。巨人という未知の存在に興奮してた頃が一番楽しかっただろうな。巨人の正体やら自分たちエルディア人の罪っぷりやらが明らかになっていってからはもう順番が来ちゃったもんな。ハンジも壁外との和解っていう理想によってはいたよ。シラフのやつはいない。エレンを止めてもダイアンないし、悪魔になるしかなかった。気の毒に。アルミン話し合いだぞ、話し合いに応じるまで敵戦力を地ならしするぞ、話し合いに応じないイェーガー派をみんな丸死にするぞ。このルートだと巨人の力放棄できないから他国からは地ならしなんとかできる戦力整えるまでの時間稼ぎ程度にしか思われんぞ。やっぱり覚悟が道を切り開くんやなって。
アルミンたちの理想論に乗り切れないものを感じてた一方、必要悪を正義にすり替えて盛り上がるイェーガー派にも不快感を感じてた身としては、フロックは終盤唯一好感度が下がらなかったキャラだったとはいえ、アルミンたちに敵対するというのもあって好きになれない人もいるのはわかる。そんな始祖の巨人の圧倒的な力で話し合いの場を作って、アルミンの意見を全面的に賛成してもらうだけなのに。同じことばかり書き込んでててつまんないぞお前。アルミンあの言うやついるけど、それでは始祖ユミルとエルディア人の巨人かとかれないからな。和の結末まで知ってたらそうだけど、巨人の力が消えるなんて発想自体がなかったから、この時点の読者の感想としては当然でしょ。というか、作中でアルミンたちもエレン止めても塔の安全を保証する部隊案内のにこんなことしていいのかって迷ってたし。そういえばこいつは鬼、アルミンがラブコメしてる時も全体にしがみついてたんだよな。志願品奪還で死を覚悟せざるを得なくなったのに一人だけ生き残ってしまい、自分の心臓を捧げられる場所を探してたんだろうなって思ってるエレンに計画を打ち明けられる前はそれほど強い目はしてなかったのに、計画を聞かされ自分の役割を見つけたことで覚悟が決まったんだろうなって本当によく頑張ったよ。漫画読んでる時は気にならなかったけど、こいつ船が飛行場に着いてからずっと船にくっついてたのか？陸に上がってたらずぶ濡れなのは謎だし、怪我もしてるし、そうでなくても手の力だけでずっとしがみついてるのは不可能。体をどこかに引っ掛けていた説があるよ。引っ掛けたまま気絶してたか、身動き取れないほど息絶え絶えだったかで、やっとヨロバイ出てこれたんだと思う。フロックの方が正しいとは言わないが、アルミンたちと敵対したからって決してフロックが悪というわけでもないんだよな。お互いの正義をかけて戦って片方が勝っただけ。互いの正義の押し付け合いに過ぎないのに、やたら正論正論の言うやつは信用できねえんだよな。フロック嫌いな人って、阻止組のキャラのファンで推しと敵対してるから、推しのこと否定するから嫌い。って感情論で嫌ってるようにしか見えない。あと推しの行動の愚かさ、地ならしを止めるために党を見捨てて仲間を殺したを嫌でも直視させられるから拒否反応を示してるんだろ。そういう決めつけやめときな。自分はフロックを進撃で、お争うレベルで好きだけど人を選ぶキャラ造形してるし、別に嫌いな人がいても驚かない。あのパーフェクトゲームを経ていろいろな用を背負ったけど、フロックの根本はお調子者でちょっと格好つかなくて、でも良いやつな普通のやつだしな、格好いいキャラでもないから好きじゃなくてもおかしくはない。あの時点のパラディ島視点だとフロックが正しいからね。迫害されない未来なんてそう簡単に作れないし、何年か何十年かしたら絶対液外からエルディア人滅ぼそうと攻撃されるって思うもんな。虐殺は良くないとは思いつつ、やっぱりつくならフロック派だわ。ここに来るまでフロックの内面がわからなかったのもいいよな。エレンの地獄行きの相棒だわ。フロックって誤読されやすいキャラナンバーワンだな。自分が一番守りたかった仲間が地ならしは止めるけど、その後の島の安全は特に考えてません。虐殺はダメだけど、虐殺を止めるために仲間を殺します。島に住む家族の安全はヒストリアに押し付けてますなんてお花畑だったのはエレン的にはどうだったんだろう。最終回まではそりゃエレンはこんな無能集団見限ってフロックやヒストリア選ぶわと思ってたよ。個人的には、獣に特攻して死んだ仲間たちの死を無駄にしないために生きていたように感じたから、自分本位とは思わなかったな。真っ当な信念とやらがそもそもあやふやなんだけど。そういう利他的な行動理念で説明するにはちょっとアレな行為が多すぎるんだ。フロックは作中の言葉で説明するなら森を出ようとしているかどうかかな。そもそも、ほぼパーセント死ぬ特攻を逃げずにやりきったフロックに鉄頭鉄尾自分本位ってのは無理がある表現じゃないか。クーデターまでは自分本位で安全地帯に逃げてた一人だからな。エルビンの突撃で狂わされちゃって同情はする。ほぼパーセント死ぬと思ってやった特攻なのかは描写がないからわからんけど、その時のセリフはエルディアを救うのは俺だ、エルディアを守りたいという気持ちが先にあるならエルディアは俺が救うになると思う。あくまで一般論だけど、フロック好きな人からすれば言いがかりに見えるだろうけど、それまでのフロックの言動を加味すれば蓋然性は高いよ。それは俺だって思っちまったんだって自己分析している通り、我こそはって思いもフロックにはあるんだよね。でも最後には島のみんなと俺たちの悪魔って自分を含めたみんなになっているところがエモい。伝統スマンが、許すことが真っ当な信念として成り立つのはあくまで個人の範囲だけだと思う。見方を変えればただの逃避だからな、森を出ようの話な。だからエルディア国民としてはフロックは一見正しいように見えるけど、実際の彼の内面はそうではないよってこと。死に際に出たのが本音だと思うけどね。
悪い意味での成功体験で狂っちゃった部分あると思うんだよね。過激なことをしないと壁なんて壊せないっていう。そこを読み間違えてる人が多い。彼の言動をちゃんと見ていけば自分の解釈を語るのは歓迎するところなんだけど、言い方が自分は正しくて他は間違えているって感じなのがちょっといただけない。イェーガー派の筆頭としての言動が全てフロックの元でやってることだと思ってないか。普通に考えて演技やパフォーマンスがかなり入ってるはずなんだが、どこが素でどこが演技かわからないからどうしたって解釈が分かれるな。事実ベースで語るようにしないとね。本当に自分本位な人間ならそもそも命の危険を冒して自分が戦ったりしない。よほど自分の力に絶対の自信があって調査兵団と戦っても生き残る自信があるならそうではないが、そんなことを示す描写が一切ないから命がけで島のために戦ってることがよくわかる。エルディアを救うのは俺だってセリフも大義をなす存在、悪魔が人々のために必要ってフロックの考えがより表現されてる。いい言い回しだと思う。あ、でも何も知らないエルディア人視点からすれば英雄だと思うよフロックは。あの後の島ではエレンが絶対死んでフロックは教祖みたいな立ち位置になるのかもな。まあそんな国が長続きするはずないわね。この検証の演技も素晴らしかった。珍しく悪い演技で脳死でヘイトしてる外人の反応見るとちょっと切れそうになるくらいにフロック好きだから、アニメでの戦闘シーンとか最後の描写の美しさにほんと感謝感激だった。ここで死ねなかったらどうなったんだろうね。スレとかコメント見て最後の最後まで悪夢にうなされるように死んでいったフロックの死に際が美しいとかマジ？ってなるは正直同情の余地はあるし、合唱したくはなるけどね。と、フロック派とアルミン派がラーラー議論してるのを尻目にエレンとミカサの愛の力で巨人が駆逐されました。めでたしめでたし。エレン死んでてくさ。アルミンたちとは違う、特別じゃない人たちの代弁者って役割なんだよね。シガンシナの決戦で死んでゾンビとして生きていたフロックがようやく眠れたのだなと。散々外部の人間との交流書いてあるのに見ず知らずで済ます奴には何言っても無駄だろうって作者も思ってるよ。あっちの道を選ぶ奴とかこっちの道を選ぶ奴とかいろいろいて、結局最後にどれか一つでもうまくいけばそれで勝ち。こいつは生き残れなかったけど勝ち筋を増やすという点ではやっぱ意味はあったと思う。アルミン判事たちは党の人間を緩慢な滅びに向かわせてでも世界を守るという、かつてのオーフリーダたちの取った道。フロックたちイェーガー派は、自分たちを守るため敵を攻め滅ぼすという、かつてイルビンらが中央憲兵や島の支配者層に対して取った道。清美さんが言ってた世間が狭くなるだけってのもずれてたな。交渉の余地なく攻めてきてよって全員奴隷化、悪くて撲滅って状況になったのは資源の奪取もあるけどエルディア人への恐怖が大きかったわけで、エルディア人だけになれば争いになっても交渉や妥協の余地が出やすい。地ならし5何百年かは誰のものでもない土地も広がってるし、争いがあっても小競り合いだろうし。ネットだと言った強硬論が支持されやすいという例でもある。あの時点で出てた情報だとその言った強硬論じゃないと島が助かるルート存在しないから。気に入らない奴は処刑と巨人化で人格破壊。地ならし完遂しても弾圧まみれであっという間に滅びそう。フロックが最後死ぬ時になんて言ってたか聞き取れなかった。フロックに自己投影したナルシストたちが S に入っててちょっと怖い。そうやってレッテル貼りして勝手に他人を怖がる奴の方がヤバいんだよな。臆病な人間は怖いもの、自分に理解できないものを排除しようと攻撃的になるからね。自分が正しいと思ってるならなおさらに。自己紹介をつ